はい、こんにちは。今日は軽自動車アルトの、タイヤ交換をやってみたいと思います。まずタイヤを外してはい、次にタイヤの空気を抜きます。抜いたところで、こうしてタイヤをホイールから外していきます。これちょっとサビが入っているので、サービスで塗装していきたいと思います。うちの会社では、ちょっと古くなったこういったホイールを無料で、塗装してあげます。そうすることで綺麗になるので、これはやった方がおすすめです。はい、それでは、いよいよタイヤを組み付けていきます。その前に、エアバルブ、空気穴の交換になります。空気穴、ちょっと来て。これがエアバルブですけれども、これを交換した後にいよいよタイヤの組み付けです。あらかじめワックスが塗ってあります。はい、じゃあここに、OK というふうに、表示がされていますので、これで完成です。はい、次にタイヤを取り付けて完成です。最後にやるのはタイヤの規定で締まっているかの確認作業です。このトルクレンチというものを使ってこうして一つ一つ確認していきます。カッキンという音が出れば大丈夫です。はい、じゃあ今日はこれで完成です。どうもありがとうございました。